こんにちは、山田幸子です。私のチャンネルでは水彩画の描き方や猫の絵のメイキングをお届けしています。今回は伸びのポーズを描いてみたいと思います。前足をぐーっと伸ばしたこの姿、ヨガのポーズにもありますよね。下書きと色塗り、それぞれ3つのステップに分けて、合計6つのステップで描き上げていきます。初心者の方も分かりやすいように、ところどころポイントを解説していきますね。動画を見ながら一緒に描いてもらっても嬉しいですし、気軽に眺めて楽しんでいただくのも大歓迎です。それでは行ってみましょう。まず下書きはシンプルな形で当たりを取るところからスタートします。丸と三角を使って大まかな形、当たりを取っていきます。まず頭、そして上半身、そして下半身、ぐーんと上方向に伸びます。頭と上半身の間、この辺りが肩になって腕を伸ばします。そして腕の先から手ですね。下半身の端っこに沿うような形で足を描いて、で斜めにカーブさせながら足を描きます。ちょっとごちゃごちゃしちゃったので消しながらいきます。斜めにカーブさせつつ足を描きます。角度によっては少し反対側の足も見えていることがあります。そしてお尻の先から尻尾が出ています。尻尾は上にピーンと伸びていたり、あとは下に曲がっていることもあります。だいたいアーチ状になっているというか、曲線を描いていることが多いです。今回は上に伸ばしますね。そしてここまで来たら頭に戻って、三角形の耳を頭の丸みに沿うようにつけます。今回左側を向いています。このまま顔のパーツのあたりもさっと描いていきましょう。この頭の丸、球体を4分割するように十字を引きます。大体で大丈夫です。4分割した左下の方、ここの顔の横にポコッと小さな丸、マズルをつけます。横顔の場合、鼻や口を描く時の頼りになります。横線上に目を描くのですが、今回は横向きなので、目は片方だけ描きますね。気持ちよく伸びをしているので、閉じている目にします。そして先ほど描いたマズルの先に鼻の下に口の膨らみがあります。で、おひげについてなんですが、この口の膨らみの上から、あと目の上からも生えています。私は最後の仕上げにおひげを描き加えたいと思います。ちょっとね、今は参考までにということで。かなりざっくりとではありますし、まだこれから修正もしていくんですけれども、これで顔と体のあたりが描けました。猫の顔の描き方については、こちらの動画も参考にしてみてくださいね。動画の説明欄にもリンク載せておきます。あたりで大まかな形は取れたので、これを手がかりにして猫の形整えていくわけですが、ちょっとごちゃごちゃしちゃってるので、次は消しゴムを使って、私は紙を傷めにくいので練り消しゴムを使っています。で、余分な線を消します。こういった輪郭線は残して、各パーツをつなげるようなイメージで被っている線、こういうところの線を消します。で、もし必要な線があれば残しておいてください。私はちょっと余分な線はいつも消すようにしてます。次、形整えていきます。なんとなくこれでパーツはつながりましたが、細かい形だったりちょっと違和感があるところを重点的に描き直していきます。この場合だと結構耳の位置とか怪しいですね。伸びは動的なポーズなので、一瞬見た形を記憶しながら描くっていうのもいいんですけれども、写真を参考にすると落ち着いて描きやすいと思います。気をつけるポイントとしては、前足を伸ばしているので、伸びるぞと思ってこの前足の部分を長くしすぎてしまったり、それで肩や首とのつながりが変になってしまって全体のバランスが崩れてしまうことがあります。あと後ろ足の方は緩んでいるので、お腹の下あたりがポコッと出て皮が余ったような感じになっている猫が多いです。ここもポイントですね。あとは尻尾も含めて全体的に曲線的なシルエットをしています。輪郭をカクカクさせすぎない方が猫の優雅な雰囲気が出ると思います。
れで下書きができました。次は色塗りです。私は水彩を使いますが、皆さんお好きな画材を使って色をつけてみてくださいね。色塗りも下書きの時と同様に、広い作業全体を塗るところから始めます。猫の体のベースとなるような色をパレットで溶いて作ります。そして全身に塗っていきます。なのですが、今回は茶色と白の毛色の猫ちゃんにする予定なので、体全体が白いんですね。そうですね。床面を塗ってみることにします。緑系の色を使って芝生の上でリラックスしているようなイメージですね。猫ちゃんを髪の上の方に描きすぎてしまったので、地面を足すことで上目な感じも緩和されるといいかなと思っています。今回は全体的に白い猫ちゃんなので、体の色はこの紙そのままの白地を残して表現したいと思います。そして全体から徐々に細かい部分へと移ります。こういった毛の模様ですとか、目が開いている場合は瞳の色だったり、耳の中、そしてこれも見えている場合は肉球だったりを塗っていきます。これはペンテルのネオセーブルっていう筆なんですが、先の細い筆があるとはみ出しを気にせずスムーズに塗りやすいです。伸びのポーズが完成しました。動画が良かった、参考になったという方は、いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。見ながら書いてみたよという方は、ぜひコメント欄で教えてくださいね。最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。